3分発宮古路快速奈良行きは8番乗りまもなく8番乗り場折り返し10時3分発宮古路快速奈良行きが6両参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場電車が参ります。ご注意ください。
す